冬の焚き火、思いやりの火を絶やさず心を温め続けよう。寒い冬の日、若い僧が師匠に尋ねました。師匠、時に私は他人に対して冷たく接してしまいます。どうすれば温かい心を持てるでしょうか。師匠は若い僧を庭に連れ出し、焚き火を起こし言いました。この焚き火を見てごらん。火が燃え続けるためには絶えず焚き火をくべる必要がある。心も同じだよ。温かい心を持つためには思いやりの焚き火をくべ続けなければならないのだ。寒い時期に火を絶やさないように、心の火もまた自分で燃やし続けなければならない。若い僧はその言葉に深く感じ入り、思いやりを持ち続けることが心を温めると悟りました。